はようございます。おはようございます。どうもありがとうございました。おかげさまで無事に入りました。ありがとうございます。今日も多分大丈夫だと思いますけど、もしあれだったら言ってください。そうですね。はい。及川さんってどなたですか？秘書の方ですか？違う、党本部の担当の男性です。あ、そうですか。一応今日は責任者が及川さん。はい。これは何ですか？これはね、ネットウェブでね、そうですやってるんですよ。はい。今これライブ？違うな。ライブにするにはちょっと時間がしますか？ユーストリームでやりますか？いやいいです。ユーストリームぜひご登場いただきたいですけど、ちょっと組むのに時間かかるので、すぐアップしますね。はい。すみません。今日のは決起集会ではない、はい、という位置づけでしたけれども、ほとんど決起集会のようなすごい熱気でしたね。そうですね、決起集会って言ってしまうと、我々はチャレンジャーですから、なんて言うんだろう、現職っていうのは結構圧力かけてきますから、官邸から電話を、官邸の電話で官邸から執務中に総理がお電話をいろんな先生方にされたりとか、あとは大臣が直接個別訪問されたりですとか、これはやっぱり結構ね、圧力というのも変ですが、プレッシャーがかかっているかなという、でその直前の決起集会っていうのは、なんか踏み絵を踏まされる、決起集会っていうところで、もうギチギチの動員をかけると、それはなんていうのかな、踏み絵を踏ませる感じがあるので、それは良くないでしょうと。ただ小沢さんを激励しよう、でずっとやってきた議員班会議を拡大する形で来れる方という、そういうイメージです。かなりの人数いらっしゃってましたね。そうですね、入りきれなかった人もいましたよ。部屋の外にはこぼれてた。議員班会議っていう感じだったので、これまで参加されてなかった人たちは、言っていいのかな、どうなのかなっていう感じだったと思うんですね。なるほど。じゃあ今日初めてお見えになったこういう会議にお見えになった方もいらっしゃると思いますし、そこまではなんかギチギチに動員かけてないので、本当に自然に集まったんじゃないかなと。今朝の新聞ですとまだやや勧誘理という報道をしていてですね、でも本当にね、190対190みたいなことで20人ぐらい余ったみたいな話が、実際は本当はどうなのかな。昨日の会議でのご報告、それはね、現職の総理にあれだけね、言われて、支持しませんとはなかなか言えません。それから町議も同じでしたよ。